ねえねえマリサ、東京オートサロンも終わって、なんとなく今後のモビリティも見えてきたけど、やっぱり EV 電気自動車が主流になりそうね。去年トヨタも一気に EV を発表したし、2022年は日本の EV 元年よね。ガジェット好きのユーチューバーさんのことだから、EV にもさぞかし興味を持っているんじゃないかしら？うぷ主がガジェット好きで EV にも関心が強いことは認めるが、だからといってうぷ主が EV 購入に、積極的とは限らないぜ。あら、あらあら、どうしてかしら？それじゃあ、うぷ主が EV 購入に消極的な理由を扱っていこう。ゆっくりしていってねー。まずは質問だ。霊夢は EV に関してどんな印象を持っている？ EV は地球温暖化の防止やカーボンニュートラルにも有効で、次世代により良い地球環境を残すための有効な手段だと思うけど、それじゃあそのために現在を生きて生活している我々が不便や不自由を伴っても仕方ないと、そこは程度によるんじゃないの？ある程度の不便や不自由さは享受しないと。それじゃあ今後10年、2030年頃までにその不自由さが解消されるかどうかってことなんだな。なんかマリサの言い方が怖いけど、そういうことになるのかな？それじゃあ、うぷ主ユーチューバーが考える EV をめぐる問題点について考えてみようぜ。ちょっとお二人さん、私もその中に混ぜてほしいわ。永遠の16歳の私としても、その話に加わりたいわ。それじゃあ今回は EV 化へ向けた課題をみんなで考えてみようぜ。ガッテン、ガッテン、正直付け。まずは EV 化へ向けた環境が加速した背景だな。2015、2016年頃、中国企業が相次いで電気自動車分野に参入して EV の新車を発表した。 EV シフトなどと呼ばれたけど、あまり普及はしなかった。どうしてかしら。まあ、深いところはわからないけど、ヨーロッパは陸続きで、小国も多いこともあり、排ガス規制そのものが日米に対して遅かった。燃費の良いディーゼルエンジン車の人気が高いこともあったかも。その間欧州では主に酸性雨による森林破壊が進んでしまった。その反動もあって EU 統合後は環境問題に積極的に打って出た？というのがうぷ主の感想なんだな。一方で、自動車産業を国策としててこ入れしていた中国だけど、結局日米は愚か、韓国の牙城も崩せなかったわね。中国に関して言えば、自動車市場で日本車はじめ、米国やドイツのシェアを崩せない。ガソリン車は約2万から3万点の部品でできていて、そのうちの約1万点がエンジン関係という。中間が日本車のエンジンを解体して部品を細かく調べ同じものを作ろうとしたが、作れなかった。電気自動車は約1万から1万5千点で作れるという。構成するすべての部品に高精度が求められるエンジン内燃機関を必要としない。なんだか、フィルムカメラからデジタルカメラへの移行期を思い出すわ。デジタルへシフトする中でいろいろなメーカーが参入したけど、いわゆる高級機になるデジタル一眼レフや、その後に続く、フルサイズセンサーを採用したミラーレス一眼のデジタルカメラのトップは、ニコン、キャノン、そしてコニカミノルタから、事業を引き継いだソニーがほぼその市場を独占。これはカメラが高精度な光学製品なことに加え、いわゆる絵作りでは画像処理技術が必要なので、そのノウハウや技術の蓄積が、最後は物を言うことを証明したと言えるわね。パナソニックは頑張っているけど。EV のケースではカメラのケースと逆で、ノウハウや技術の蓄積はまだどのメーカーも少ないし、自動車製造業が基幹産業でなければ、その分野を諦めて次の分野へ移行、先行投資して、ライバルよりも先にノウハウや技術を蓄積した方が有利よね。逆に日本や米国、ドイツのように、自動車製造業が基幹産業の一つであると、関連会社も含めれば何十万人もの従業員がいるので、おいそれと EV にシフトできないわね。エンジン車で日本や欧米の牙城を崩せなかった中国が EV に注力するのは、EV の市場を日米欧に先んじて席巻したいからだろう。
バッテリーの原料になるレアメタルも握っているし、ウプ主も EV に興味津々でリーフやノート E パワーを試乗したりしたけど、EV 購入はまだまだ時期尚早と考えている。ちなみに EV 普及率の世界トップはノルウェーで、新車販売の6割が EV だそうだ。余談だが、ノルウェーの総人口は約537万人。ノルウェーは自動車メーカーがなかったこともあり、1990年には EV 購入のインセンティブを導入している。今では EV 所有にあたっては年次道路利用税の免除、車用車にかかる自動車税の軽減、使用にあたっては公営駐車場有料道路フェリー利用料金の免除、ラッシュ時のバス専用レーン走行など、インセンティブを充実させている。当初は水素燃料や燃料電池車を考えてたけど、政策転換をしたようね。自国に自動車産業がなく、人口が少ない上、電力の 96% が水力発電再生可能エネルギーということもあるが、充電インフラの整備充実が比較的容易だったこともあるだろう。それじゃあウプ主、ユーイッチューバーさんはどうして EV 購入にためらっているのかしら？日本とノルウェーで何が違うの？一つ目は走行可能な距離だぜ。実際の走行距離はカタログの 70% 以下。往復 200km 程度であれば自宅を満充電で出発すれば、計算上では充電せずに帰宅が可能だが、途中の渋滞などで電気を消費すれば、消費した分だけ、航続可能距離は減ってしまうし、バッテリの性能低下で航続可能距離が、思いのほか少なくなってしまうことも考えておかないと。二つ目購入費用だ。車両本体は国や地方自治体の補助金はあるが、申請期限と予算の総額枠があり、期限内でも予算額に達した場合は、補助を受けられない可能性がある。それに車両代金以外にも、充電設備の自宅設置が必要なケースもある。あら、意外と費用がかかるのね。車両代金の他に、自宅の改装、増設費用がかかるなんて知らなかったわ。三つ目は充電時間とバッテリー切れの問題だ。日産リーフを例に挙げると、普通充電時間 12.5 時間から 24.5 時間、急速充電で約60分だ。エネルギー充填にそんなにかかるのね。ガソリン車なら燃料警告灯が点灯したとしても、数分で燃料満タンにできるわ。充電のたんびにそんなに時間がかかっていたら、いつになったら目的地見つけるかわかんないわ。ガソリン車の場合ガス欠でエンジン停止しても、ガソリン給油をすれば自走可能になるが、EV の場合は電欠でストップしてしまうと、給電設備のあるステーションまでレッカー移動しないとならない。急速充電できる電源車が開発されれば解消するが、今現在の日本だと、SAPA の充電設備は多くの SAPA で1基、あっても3基ほど、平日は利用されているのをほとんど見ないけど、週末や交通集中期、特に年末年始や大型連休中には、充電待ちが発生してるようね。ああ、2019年から2020年にかけての、年末年始の SAPA 充電器の渋滞状況を見ると、全国ほぼ全てのスポットで多かれ少なかれ充電待ちが発生し、中でも深刻だったのは東名、新東名、名神、新名神、東名神といった東西を結ぶ基幹路線。特にひどかったのは新東名の静岡 SA と浜松 SA で、深夜を含めほぼ一日中充電待ちが発生したそうだぜ。すでに触れたが充電には急速充電でも1時間ほどかかるから、前に何台も充電待ちの車がいれば、充電待ちの台数によっては、その SAPA から移動することができなくなってしまう。これでは休日に遠出をすることが事実上できない。トラックなど物流で使われている車が電欠で、動かないと経済活動にも影響が出そうよね。それじゃあ、ノルウェーの人たちも充電に苦労しているのじゃないかしら？全く苦労していないわけではないそうだが、日本よりは数段マシなんじゃないかな？何が違うの？北欧諸国、カナダ、アラスカなど、最低気温がマイナス30度近くになるところでは、エンジンオイルが硬くなってエンジンがかからなくなったり、冷却水が凍ってラジエーターを壊したりしないよう、エンジンにブロックヒーターがついていて、
駐車中のエンジンを温めておけるように、自宅以外でも駐車場にブロックヒーター給電用のコンセントポールが設置してある。フィンランドの数字を挙げると全国約300万台の車に対して、150万のコンセントポールがあるらしい。ノルウェーではこうしたコンセントポールを EV の充電器に転換したり、新たに設置したりを含め、公共の充電設備が全国に9500ほどあるそうだ。ゼンリンによると、国内の公共施設や商業施設等にある充電器の設置台数は2021年3月末時点で、29214基ほどね。自動車検査登録情報協会の資料によると、令和3年10月末現在の自動車の登録台数は、8249万3534台。フィンランドでは自動車の数の半分ほどの給電ステーションがあるのに対して日本ではわずか 0.03% ほどなのね。それでも充電待ちが出ちゃうんだからどんだけ少ないのって感じだわ。4つ目はバッテリーの性能低下と寿命だぜ。 EV の場合バッテリーが年々徐々に低下して満充電した時の走行距離が短くなってくる。走行距離が短くなった時バッテリの性能低下なのか車の不具合なのか気づきにくいことが予想される。YouTube にあった動画で8年経過のノートの場合で、実際に走行した距離とメーター内に表示される走行可能距離から計算したところ、バッテリーマネジメントが計算した距離は、実際の距離の約2倍あったそうなんだ。この時、メーターパネルの充電セグメントは12セグメント点灯で満充電だが、バッテリー診断をするとバッテリー性能は約 60% にまで低下していたそう。EV の場合、基本的にバッテリーの交換はできず、車の買い替えとなっているようだな。ウプ主の AZ1 が30年近く持っているのに、8年足らずで車自体を買い替えになっては、おちおち車を持てないわね。5つ目の課題は、発電所の問題なんだな。どんな課題なのかしら？その話題は聞いたことがあるわ。現在日本にある乗用車が全部 EV になったら、夏の電力消費ピーク時には10-15% 電力が不足する。それを解消するには、原子力発電でプラス10基、火力発電であればプラス20基が必要、と言われているわね。火力発電所に重機って、化石燃料を使うからカーボンニュートラルに逆行するし、原子力発電重機なんて核のゴミ問題を抜きにしても、とてもじゃないけど2030年までにそんなに作れないわよね。VGI、ビークルグリッドインテグレーション、といって、自宅に止めてある EV から、電力を供給吸い取ることで、電力問題は解決できるという方もいるがな。そのための設備を導入する費用は、誰が負担するのかしら？ EV 購入者の負担なら、さっきの給電設備の増設費用と合わせて、費用負担が増えるばかりね。EV の電気も買い取ってくれるのならば、まだ、考える余地はあるわね。太陽光発電などによる電力買い取り価格は、年々引き下げられているし、その買い取り価格まで、電力料金に上乗せされているんだぜ。なんだか EV を買うのが悪い、電力を消費するのが悪いと言われているようで、釈然としないわ。そういえば EV って、雪などで立ち往生とかした時、大丈夫なの？6つ目の問題はそこかな？昨年2020年、今年2022年の雪による立ち往生や通行止めに、巻き込まれてしまった EV 車オーナーは、サバイバルが大変だったそうなんだ。ガソリン車はガソリンを継ぎ足せばなんとかなるけど、EV 車はバッテリーが尽きてしまったら、どうにもならないわね。冬だけじゃなく、真夏のクソ渋滞も大変だと思うぞ。中国自動車道の空いたジャンクションあたりは、お盆休みの時なんか、渋滞が 50km 近くになって、抜けるのに半日以上かかったりするものね。夏は暑さで、冬は寒さで死んでしまうかも。やっぱり不安要素が大きいわね。EV、EV というのであれば、どんな状況でも安心して EV に乗っていられる環境にしてほしいわ。10
充電ステーションの数とか、充電の時間が改善されなければ、日本だけじゃなくて、グローバルで見ても、生活や経済活動自体を見直さなければならないわよね。ああ、充電ステーションが混んでいるから、納期をあと6時間遅らせてほしい、なんてことを、経済界が許容するのか、ってことにもなるな。物流納期にはこれまで通り厳しいけど、EV 環境の整備には無関心だったり、非協力的では。SDGs やカーボンニュートラルに結びつかないわね。今日は EV についてパネルディスカッション形式で考えてみました。充電、給電、インフラが絶対的に不足している点と、充電に要する時間、万が一立ち往生した時のサバイバルを考えると、モビリティを広めるのと同時か、先行して、インフラ整備が必要というのが、うぷ主 YouTuber さんの考えのようです。インフラが整い、EV の性能、充電時間、走行距離、が整うまでは、e パワーや、レンジエクステンドのような、発電用エンジンで走行用モーターのバッテリーを充電する方式が、現実的なような気がします。ディスカッションでは触れませんでしたが、劣化したバッテリーの再生も気になるところですね。それでは皆さん、次の動画でお会いしましょう。今日も明日も明後日も、その先もずっと、ご安全に。